洋書店だ。うまいでしょ。ちょっと苦味いますけど、ちょっと味出てますね、味噌。太一が食べたのは一番小さな白い実。成熟していない分、他より苦味が強かった可能性が。にしても。そう。すごいね、もうアメリカが強いのよ。